皆さんどうもこんにちは。夏の参議院選挙の野党統一候補となりました大西壮と申します。どうぞよろしくお願いします。今憲法が揺らいでいます。平和が揺らいでいます。これは非常にまずい状況。安倍さんはアベノミクスという経済政策を打ち立てて今日までやってきました。確かに株価は上がった、円安誘導になった、一部の大企業は恩恵を被った。しかし多くの国民の皆さんの生活はずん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 厳しくなってます。なぜか、円安になったら輸入品が高くなるんです。日本は輸出よりも輸入が多いですから、輸入品が高くなる、食料品が高くなる、そして皆さんの生活、賃金は上がらない。そんな中で消費税が上がる、これいいわけないじゃないですか。厳しくなる一方です。かたや大企業、なんと355兆円という内部留保金、しかしこれは皆さん方の生活、賃金には反映されていません。こういう非常なアンバランス、これは変えなければいけない。今アメリカでは極端な格差と貧困、これにあえいでます。日本はそういうアメリカの悪いところを今後追いをしています。こういう状況は変えなければダメです。ヨーロッパはちゃんと子育て教育、医療介護にきちっと政府がお金を振り向けてます。こういうヨーロッパ的な要素をもう少し学んで今の方針を転換しなければ大変なことになる、そういう危機感があります。そしてこの間、経済政策なんて言いながら何をやってきたのか。特定秘密保護法、この強行採決、天下の悪法と言われてます。なぜか、民主制国家といっては投票、代表者を選ぶ投票行動には情報がいるわけです。判断材料がいるわけです。その判断材料は知る権利、マスコミの報道の自由、そして国民の知る権利が保障されて初めてそれが入ってくる。しかし今回の特定秘密保護法は秘密を作って、国会議員でさえなかなかアクセスできない、アクセスできてもそれを漏らしちゃダメ、こういう恐ろしい内容です。都合の悪い情報が外に出なくなる、これは非常に民主制国家にとっては悪法と言わざるを得ません。これを強行採決した、これ非常にまずい、私の立候補の一つの要因となっています。次に、自民党歴代政権でさえ国是としてきた武器輸出三原則の撤廃です。あっさり撤廃した。これは平和国家、この憲法を持つ日本にとっては非常にマイナスなことです。これをやった、武器の開発、そして輸出を考えている。そして集団的自衛権、他国のために戦争する集団的自衛権のこれ閣議で決定してしまった、容認を決定した。これは非常にまずいなと思いました。これは非常にまずい。よく議論した上で、本来だから改正手続きを経なければいけないのをすっ飛ばしてやってしまった。そしてその内容を含む安全保障関連法、もうこれで私は立候補を決意したわけです。安全保障関連法って聞こえはいいですよね。でもこれ、安全を戦争、平和を危険、戦争危険法、これが一番なんかぴったりの法律ですよね。内容はさっき言いました、日本が直接攻められてもいないのに他国のために戦争する集団的自衛権の行使を含み、そして日本を守るためだ、日本の安全保障を取り巻く環境が変化したからやるんだって言いながら、法律の中身はですね、世界のどこにでも自衛隊を派遣して現に行われている戦争を支援する、これがこの法律の本質なんです。日本を守るんだったらあっちこっち出向いてる場合じゃない、日本に留まって守らなければ、これ嘘ですよね。じゃあ防衛力を2倍3倍にするんですか。そんなことできるわけないじゃないですか。日本を守るためと言いながら中身は全く違う内容、これは到底容認できない。憲法は武力の行使を否定しています。戦争を禁止しています。この憲法にこれは明白に正面から違反します。なぜ憲法がこういう規定を入れたのか。310万人という日本人が死にました。その遺族、知り合い、もうほとんどの日本国民が傷ついた。そしてアジアでは2000万人という方が亡くなったと言われています。この反省に立って、もう二度と戦争はしない、日本は軍事力以外で世界に貢献し、
そして世界が平和になることによって日本も平和になるんだ、こういう積極的な平和外交を行え、これが憲法全文に書いてます。その下で軍事威嚇をしないんだ、こういう憲法をずっと70年間守ってきたわけです。そして日本は信頼を高めた。 NGO が武器なくて丸腰で作業できるのはこの憲法のおかげなんですよ。しかし今回明白に正面、憲法に正面から違反するこの内容、中身的にも非常に問題。つまり外国からすれば日本を攻めてもいないのに日本がその戦争に加担してくる、敵になるわけです。日本は敵になる。そうなれば当然自衛官だって危険にさらされる、日本国内外の国民も危険にさらされます。企業、そして旅行者、そして NGO、 これ狙える存在になる。このデメリット、リスク、これを上回る必要性があるのか。そして軍事力、抑止力を言ってます。抑止力は相手も同じように抑止力で軍備拡張する、これ歴史が物語ってます。今のこの法体系のもと安全保障関連法は非常に危険です。緊張を高める、そして現に戦争を行っているところに支援しに行く、自衛官に犠牲が出る、で日本人が狙える存在になる、これが果たして平和のためになるのか、安全のためになるのか。憲法違反はもとよりのこと、政策的にも非常にまずいと思います。この安全保障関連法は廃止するしかありません。そのために私は今回立候補を決意しました。これが私の本当に一番やらなきゃいけないことだと思ってます。そしてさっきも言いましたアベノミクス、テレビでノーベル経済学賞の、ノーベル経済学賞を受けた学者の方が出てました。私はアベノミクスの中心であるトリクルダウン、このトリクルダウンが成功した国を見たことがない、トリクルダウンが成功した国を知らないとその学者は言いました。今政権はそういうノーベル経済学賞を受けた学者が見たことがないことを今やろうとしています。とんでもない。その効果あったでしょうか。あったとしてもごくわずか。その反面は多くの国民の皆さんが喘いでる、若者が喘いでる、結婚を諦める若者、結婚しても子供を産み育てられない若者、本当に子供さんを大学にやれない一人親世帯、こういう方々にもっともっと国は支援をしなければダメです。今のやり方は弱肉強食、この政策も転換しなければいけません。先ほど話してました憲法改正、いよいよ本音が出てきました。とにかく安倍さんは変えたい、中身は関係ない、とにかくこの憲法を変えたい、自分たちで憲法を作りたい、これは一点なんですよね。自由民主党の憲法改正草案、私は隅から隅まで勉強しました。この内容は非常に恐ろしい内容、まさに戦前を取り戻す、そういう憲法です。人権を広く公の秩序、公益によって制限する、広く人権侵害が行われるようになる、そして国民に義務と責任を課す。憲法っていうのは国家権力を制限して国民の権利を守るためになるのに、自由民主党の憲法改正草案はその国民に義務と責任を課してコントロールしようとする内容です。人権を制限する、憲法9条を改正してどんどん戦争できる、制限ないです、限定ない、どんどんやる。そして緊急事態条項、先ほど話ありましたけども、これは何か、非常時に国会の機能を停止するんです。そして全ての権限を行政府に集中させる、そして国民はそのに従わなければいけない、こういう恐ろしい内容。あのナチスドイツが独裁政権を敷くときに足がかりにした国家緊急権というのがあるんですが、これと同じ危険性を持つ、こういう条項を入れようとしている。国会の承認があればいいじゃないか。だって与党がやること、政府がやることを、政府与党がなんでそれを反対しますか。事実上それは制限にないに等しい。こういう緊急事態条項を入れるような憲法改正は絶対に許してはなりません。私はとにかくこの選挙に勝ち抜いてさっき言ったことを実行したい。そのためにとにかく必死で頑張ります。必ず当選する、その思いで今頑張ってます。子どもたち、選挙権のない18歳未満の子どもたち、そして体に障害があったりして選挙に行けない人たち、その方々の代表でもある有権者の皆さん、棄権しないでください。そういう子どもたち、投票に行きたくても行けない人たちのためにもぜひ投票に行ってほしい。そして日本を変える、その第一歩にこの参議院選挙を位置づけたいと思います。
最後まで頑張ります、頑張り抜きますので、どうか皆様方の温かいご支援を賜りますようにお願い申し上げまして、私からの挨拶をさせていただきます。どうぞよろしくお願いします。ありがとうございました。よろしくお願いします。